やるよ。どんな妖怪が出てくるかな。さあ、お化け屋敷へようこそ。この先には何がいるんだろう。ここはお風呂場みたいだね。汚いにゃ。さあ、きれいになるよ。あれは妖怪赤なめだよ。赤なめは真夜中のお風呂場に現れて、汚れているところをペロペロ舐める妖怪だよ。わあ、これでよし。赤なめって意外と綺麗好きなんだね。まあね、オイラはお風呂の汚れだけじゃなくて、汚い子も舐めてあげるんだよ。じゃあ僕汚くないよ。僕も綺麗にしてるよ。赤なめに舐められる前に逃げろ。次は何が出てくるんだろう。なんだか汚い部屋だね。天井はすごく汚れてるにゃ。天井舐めようと。あれは妖怪天井舐めだよ。天井舐めは長い舌で天井のほこりやカビを舐める妖怪。舐めた後はシミになって汚れちゃうよ。ちょっと汚さないでよね。よし、きれいに舐めてやるぞ。赤なめペロペロ。赤なめだ。えい。とう。えい。なめなめバトルが始まっちゃった。最後は何が出てくるんだろう。暗い部屋だね。何か出てきそうで不気味だにゃ。ちょっと驚かしてやるか。あれは妖怪天井下りだよ。天井下りは逆さまになって天井の上から突然驚かしてくる怖い妖怪だよ。また誰か来るぞ。天井舐めようと。ちょっと驚かしてやるか。キャー。わあ、驚いて天井から落ちちゃった。びっくりしたなあ、もう。出口だ。また遊びに来てね。じゃ、バイバイ。お化け図鑑、これでおしまい。秘密の箱にはご覧いただきありがとうございました。いいねもしてね。チャンネルページにはいろんな動画があるよ。チャンネル登録してまた見てね。じゃあね、バイバイ。